怨念一罰。あれは4年前の出来事。当時18歳になって、周りのみんなも車の免許を取り出し、夜はあてもなく僕と友達3人でドライブをよくしていました。だんだんと目的がないことに飽きてきて、ある友達が、心霊スポット巡りでもするかと言い出し、僕と他の2人もそっち系には興味があったので、みんな賛成で、その日から夜ドライブといえば、心霊スポット巡りに変わっていきました。廃病院、廃ホテル、山奥の廃小学校、人柱トンネルなどなど、行けるところであれば、ほとんどの心霊スポットを回ったと思います。だけど残念ながら、僕と他の3人とも霊感などは一切なく、どこのスポットに行こうが心霊現象が起こることはありませんでした。巷で少し有名になり始めた一家心中があった家に行った時、今考えればものすごく後悔しています。その日は雨が少し降っている夜でした。噂の廃屋にたどり着いた時にはちょうど牛蜜時の午前2時過ぎ。外観からして明らかにヤバそうな雰囲気が出ています。家の窓やドアなどはすべてベニヤ板みたいなもので打ち付けられていて、中は完璧に隔離状態になっていました。さすがにこれは入ることはできないだろうと思って、とりあえず家の周りを一周してみようということになり、薄暗い中携帯のライトを頼りに歩き出しました。やはりどこを見ても入れそうな場所は見つからず、さすがに無理かなって思っていた矢先に、なんと友達が裏の戸口の便屋に蹴りを入れて壊し始めたではないですか。木は軽く腐り始めていて、結構簡単に壊れてしまいました。こいつ絶対呪われるぞって思いましたね。壊している時はかなり大きい音が出たのですが、幸い近くに民家などはなく、大きな騒ぎにはなりませんでした。ドアに一人通れるくらいの穴ができた時、怖いもの知らずの友達一人は迷わずに真っ暗な家の中に入っていき、僕と他の2人の友達もしぶしぶ入ることに。中に入ってみると、窓やドアなどすべて板で打ち付けられているため、月の光が一切入っていないので、まるで目を閉じているような真っ暗さでした。携帯のライトで周辺を照らしたとき、思わぬ光景に目を疑いました。今らしきところの丸いテーブルに茶碗や皿がこれから食事を始めるかのようにきれいに3人分並んでいました。廃屋なのにこれはなんかやばいだろうと思った。風呂場やキッチン1階はだいたい探索し終わって、友達は2階に行ってみようと言い出し、階段の方へ。階段の目の前にちょうど玄関があり、ドアをライトで照らしたところ、ドア一面の大きさのお札みたいなものが。これを目の当たりにした僕らはさすがに唖然だが、怖いもの知らずの友達は少し動揺したものの2階に向かう。仕方なく僕らもついていくことに。階段は人がすれ違う幅は一切なく、一人ずつ上がっていくことに。先頭に上がった友達が2階に着いたとき、はっ、少し驚いた声を上げて僕らはびっくり。どうした？と聞くと、やばいわ、
ちょっと早く来てみ。みんな2階についてあたりを見てみたら、壁や床全体に血の染みのようなものが。その多さも半端なくて、まるで赤いペンキをぶちまけたような赤い部屋。その壁にはまるで子供が落書きで描いたような人の顔の絵。友達はそれをライトで照らした時に驚いて声を上げた。僕が先に見つけていたら気を失っていたかも。一番インパクトがあったのは、その絵の顔の目の黒目がないこと。あとすごかったのが、その絵をまるで円のように丸く囲んだ無数のお札。みんなその絵から目が離せなくなって、無言の時間が続く。その時友達が、ここは冗談抜きでやばいだろう。そろそろ雨も強くなってきたから帰ろうぜ。この言葉に僕は大賛成だと思いましたね。ゆっくりと階段を降りて、戸口の方まで向かったとき、何かあってもおかしくないシチュエーションなのに、僕たちは霊感がなかったため、特に心霊現象などは起こらずに、無事に帰宅することができました。期待された方がいたらすいません。ですが、問題はここからなんですよ。家に着いたのは朝の4時前くらいだったと思います。僕は疲れていて、その日はすぐ寝ようと思ったんですけど、雨で多少濡れたので、軽くシャワーを入ってから布団に潜り込みました。その日はたまたま窓のレースは閉じていたのですが、カーテンは閉めておらず、月明かりが入ってきていて、目が慣れたら部屋が見渡せるくらいの明かりでした。目をつぶってうっすら寝そうな時、何かが部屋で動いている気配がしたのです。なんていうか、月明かりが入っていたから、目をつぶっていても多少の光が遮られたり、また当たったり。そこでふと目を開けたら、天井に頭を揺らしながら歩く女が、部屋をぐるぐると回っていたのです。天井に頭が擦れているくらいなので、身長はだいたい2メートル以上。手足が非常に長く、白い浴衣みたいな格好でした。金縛りとかには合わなかったのですが、やばい、これは見てはいけないと思って、僕は怖くなり、いなくなることを願いながら目を閉じた。心臓が速くなり、恐怖でいっぱいでした。目を閉じても動いている気配が分かって、やばいやばい、どうしよう、そう思っていたとき、ふと動きがなくなった気配になって、怖かったんですけど、目を開けて確かめてみることに。目を開けたら、女は足を止めてまだそこにはいて、お辞儀みたいな格好で、僕の顔を覗き込んでいました。僕の顔からだいたい20センチくらいのところにその女の顔がありました。鼻と口はひどく曲がっており、一番印象があったのは両目とも眼球がなかったことです。僕はすぐ気を失ってしまって、気がついたら朝になっていました。起きてすぐに、昨日心霊スポットに行った友達に何か異常がなかったかを聞いてみることに。だが誰も何もなかったとのことです。
この話を皆にしたのですが、みんなは夢でも見たんだろって感じで流されて終わってしまいました。まあとりあえず何もされなかったので、やっぱり夢だったのかなって思って、その日の夜を迎えました。今日も昨日みたいなことがあったらどうしようと内心ビクビクしながら布団に。今日はカーテンを閉めて真っ暗にしたんで、なかなか目が慣れなく真っ暗な状態が続きました。寝ようとしても昨日のことを鮮明に思い出してしまって、一向に睡魔が来ず。といろいろと考えているうちに、いつの間にか寝てしまっていました。気がついたら朝。何もなかった。やっぱり夢かなんかだったのかな、と少し安心しました。次の日も、また次の日も、特に変わったことはなく、あの出来事が次第に忘れ去られていきました。だが、まだ終わってはいなかったんです。その日は久しぶりに一人暮らしをしている友達の家で飲むことになって、たわいない話などで盛り上がり、その日は泊まらせてもらうことに。その友達はなかなか霊感が強いらしくて、たまに心霊現象を体験している。時間も遅くなって、そろそろ寝るかって布団に入ることに。おやすみとお酒も入っていたので、すぐに爆睡できました。何時間経ったでしょうか。急に喉が渇いて、水でも飲もうかと状態を上げようとした瞬間、急に友達が、何があっても絶対に動くな、声も出すなって言ったんです。最初は寝ぼけているのかなって思っていたんですけど、その意味がだんだんと分かったんです。誰かがアパートの階段をゆっくりと上がってくる足音が聞こえ、その音がだんだんと友達の部屋まで近づいてきて、友達の玄関のドアが開く音が。僕は薄目を開けて玄関の方に目をやりました。ふと人影が見えて、そこにいたのはあの時の女だったんです。僕は夢だと思って忘れかけていたのですが、友達が言ったことなどを理解でき、あれは夢ではなかったんだと思いました。薄目で見ていると、女は僕の部屋でした時のように、何かを探すかのように、部屋をゆっくりと回り始めました。前の時とは違って、近くに友達がいたので、恐怖心はそこまではなくて、女の行動を見ていることができました。5分くらい、ぐるぐる部屋を回った時くらいでしょうか。急に足を止めて、頭を下げ出して、お辞儀みたいな格好になって、友達の顔を覗き込むかのように見始めたではありませんか。前に僕にやったように。僕は急に怖くなってきて、逆に女から目が離せなくなってしまいました。そうしたらいきなり女が、長い両手を友達の顔の方に向けて動かし始めたではありませんか。僕の時と違う。そう思って、何かやばいって感じた時には、僕は自分の枕を手に取り、女に向かって投げていました。今思えば、自分でも自分の行動にびっくりします。
友達は何も悪くないのに、もしも被害が出たら申し訳ないっていう気持ちが強かったんだと思います。もちろん投げた枕は女の体をスルーして壁にポトリ。その瞬間友達が、バカ野郎と声を出して、そしてお経みたいなものを口ずさみ始めました。すると女は僕の方に顔を向けて、両手を広げ、笑みを浮かべながら歩いてくるではありませんか。僕は恐怖で見たくなかったのですが、女から目が離せなくなっていたんです。歩きながら、風車みたいに顔を回転させながら迫ってくるんです。普通に考えたら、首がおかしすぎる光景です。その顔には、やはり眼球もありませんでした。あと少しで、僕の顔に女の手が触れるとき、友達が口ずさんでいたお経みたいなものを、急に叫ぶくらい大きい声で読み出したんです。その瞬間、女が動きを止め、顔だけ友達の方に向き出し、友達をじっと見ているようでした。1、2分、その状態が続いて、女が急に両足をバタバタ床に叩きつけるような形になり、最後に女が、ちっと舌打ちみたいなものをして、天井の方に上がって消えていきました。女はいなくなったのですが、すぐには僕は動けず、友達もしばらくはお経みたいなものをずっと口ずさんでいました。やがて友達はお経を止めて、お前なんで動いた？こんな音量みたいなものは俺も初めてだ。最初からお前のことを殺すつもりで来ていたぞ。って言い出して、それを聞いた僕も恐怖心が一気に湧いて出ました。ごめん、もう大丈夫かな？と僕が聞いたら、多分今日はもう大丈夫だと思う、と友達が言いました。友達の方に近づいて明かりをつけたとき、僕はことの重大さが身に染みるようにわかりました。友達は涙、鼻水をひどく垂れ流しており、両手はまだひどく震えていたんです。本当にごめん、と僕が言うと、今日は俺がいて、なんとかなったからいいけど、次は多分ないぞ。朝になったら、俺の知り合いの住職さんのところに一緒に行くぞ。そして朝になり、すぐ住職さんのところに。住職さんは、僕を見た瞬間に、ひどく苦い顔。第一声が、私の手には負えないかもしれない。僕と友達は顔を見合わせ、とにかくびっくりした。とりあえず、身に起こったことをすべて話して、状況を分かってもらうことに。住職さんは、女がなぜ期間を空けてまた現れたことや、女が僕に何をしようとしていたのかを話してくれた。まず、なぜこの期間を空けて、また女の霊が君の前に現れたのかは、その女性は、自分が死んだ日しか来ることができないのだよ。月は関係なく、亡くなった日にちにひどく執着をしている。理由はわからないが、部屋をぐるぐる回っていたのは、君を探していたんだよ。初めて見たときは、君は怖くて動けなかったんだろう。それが一番の対策だったんだよ。
希望を失って、眼球がない女も、君がどこにいるかわからなかったんだ。あと助かった一番の理由は、君の守護霊のおかげだよ。君が昨日、そこの友達と夜一緒にいたのも、君の守護霊のおかげ。導いてくれたんだよ。君が昨日一人でいたら、間違いなく連れて行かれていたよ。眼球だけあの女に取られてね。最初から君の眼球を欲しがっていたのさ。自分の代わりのが欲しくてね。あの家に行ったんだね。ちゃんと成仏できなかった。僕らの責任もあるから、ちゃんと話しますね。噂では一家心中と言われていますが、本当のところは違ってね。夫婦とその子供一人がいてね。ある日お母さんと子供が遊んでいるときに、子供が自分の両目を強くどこかの角にぶつかってしまって、子供は目が見えないと叫びながら、階段から落ちて亡くなってしまったんだよ。母親は子供を止めることができなかったことや、階段から落ちて亡くなってしまった子供の光景を見た瞬間に、両手で自分の両目を取り出してしまったんだ。父親が帰ってきた時、子供を見つけて2階に上がったんだろう。そこにはおかしくなってしまった母親がいて、なんと母親は父親の両目を取り出して殺してしまったんだ。何日か経って父親の仕事の仲間が連絡が取れなくなっていることをおかしく思い、家に行ってみたときに無残な光景を発見してしまったんだ。父親と子供は亡くなっていたのだが、奥さんだけは犠牲をあげながら壁に絵を描いていたという。怖くなって外に飛び出し、警察に連絡をして、警察が着いた時には母親も亡くなっていたらしい。その後にひどい状態だから私たちが供養しに行ったのだが、母親の怨念があまりにも強くて、私たちでは手に負えない状態だから、あの家に閉じ込めてしまったんだ。月日が経ち、少しずつ怨念が弱くなるのを待って、供養しようと思っていたとき、こういうことが起こったんです。少なからず私たちの責任もあるので、精一杯の力であなたをお助けしましょう。その日のうちに、偉い住職さんたちが5人も集まって、僕の除霊が始まりました。僕は5人の住職さんたちに囲まれ、お経を読んでもらい、気を失ってしまいました。気がついた頃には、除霊は終わっており、成功したらしいです。最後に言われたのは、あなたはこれから一生、守護霊に恩を返していかなければなりません。申し訳ありませんが、あなたの守護霊が誰かは言えません。その気持ちは決して忘れないでください。その日から、いろんな心霊体験の出来事が多くなりました。また機会があれば、その話もしようと思います。長々と付き合っていただき、ありがとうございました。手を振る霊。怖い話は大好きなんだけど、心霊スポットには行ったことがなかった。というのも、地元に心霊スポットがなかったからだ。で、去年の秋、俺も友達も免許を取ったんで、
念願の心霊スポットに行くことにした。友達は怖がりなんだけど、初ドライブだと騙して同行させた。俺は埼玉の田舎の方に住んでいるんだが、ググってみると、川越街道という場所が一番近いということだった。ウェディングドレス姿の女が現れるとか現れないとか、つまらなそうな場所だったんだけど、まあ初めての心霊スポットだし、これくらいでもいいかって思って出発。出発してから友達に心霊スポットに向かっていることを告げる。そうしたらものすごい反発。霊を持って帰ってきたら死んじゃうんだぜとか、小学生みたいな怒り方。絶対大したことないからって言っても納得せず。じゃあ連れて帰っちゃったらお払いも一緒にしてやるという方向でどうにか落ち着いた。それから2時間弱。初ドライブということもあり、迷ったりしながらも、どうにか目的の場所付近に到着。時間は夜の11時頃。運転席には俺、友達は助手席で地図を見る役。で、どの辺だって？歩道橋があるとことか、歩道とか言ってたな。とか話しながら川越街道を通るも、まあ何も見えないまま通り過ぎる。結果も、友達の喜ぶ姿も気に食わないので U ターンして、もう一回ゆっくり通ることに。特に後ろに車もなかったんで、サファリパークを進むくらいの速度で、ゆったり進みながら、歩道橋のあたりに差し掛かる。もちろん何も見えるはずはなく、また通り過ぎる。くっそー、と、悔しがる俺の隣で、友達が不意に言った。ここって、ウェディングドレスの女が出るんだっけ？ああ、そうらしいよ。出ねえけどね。じゃあさ、さっきから歩道橋の上で、こっちを見下ろしているおじさんって、関係ないよね。は？2回も通った上に、2回目なんかゆっくり通ったにもかかわらず、俺はそのおじさんに気づかなかった。いたか？そんなの。いたよ。いたと思うよ。言いながら真っ青になる友達。このままではすっきりしないということで、U ターンして確認しようという話に。さっき以上のスローペースで車を走らせ、問題の歩道橋まで来た。が、おじさんなんていない。いないじゃないか。うん、いないね。そのままトロトロと歩道橋の真下を通ったとき、ポッコンと車の後輪が何かに乗り上げたみたいに浮き上がった。俺はとっさに何か引いてしまったのかも、と車を止めて外に出た。友達も半泣きみたいな表情で一緒に出る。二人して車の後ろや下を覗き込むも何もない。顔を見合わせて二人で怖がっているところに、ピーッと上から口笛の音が聞こえた。俺たちは車に急いで乗り込むと急発進させた。二人して何も言えないまま10分くらい走った頃、友達が言った。最後発進させるとき、あいつ手を振っていたよ。
後日談として、手を振っていたんならついてきてはいないだろという俺の持論も信じず、怖がりの友達がどうしてもお祓いをしてもらうと言って聞かない。仕方なく父方の実家に霊感が強くてお祓いまでやってくれる人がいるということで、その人のところに行った。お祓い自体は場所がその人の個人宅っていうだけで、あとは結婚式の前の儀式みたいな、そんな感じだった。その後でその人に、面白半分で心霊スポットとか行くと別の霊まで呼んじゃうんですかねと言ったら、違う、これはどっちかが最初から背負っていた霊だよとか言われました。友達には次はトンネルとか廃病院とか行こうぜって誘ってるんですけど、まだいい返事はもらえていません。置いていった。某飲食店で深夜バイトをしていた時、ほんのり怖いことがあった。ある日、興奮した様子の大学生、男5人が入店してきた。どうやら地元で有名な心霊スポットに行った帰りらしく、注文そっちのけでその話で盛り上がっていたんだ。30分ほどして、もう一人連れがやってきたんだけど、そいつは席に着くなり、なんかやべえよお前、変だろって、先に来ていた奴の中の一人を捕まえて、動くなよとか言いながら写メを取り出したんだ。その写メにははっきりと霊が写っていたらしく、見てみろよここついてるだろって。本当に何かが映っていたみたいで、そのテーブルは大騒ぎ。俺はどうにかその写メを盗み見てやろうと思ったんだけど、さすがに無理で、そいつらのテーブルのそばをうろうろしながら事の展開を見守っていた。撮られた方は最初はヘラヘラ笑っていたんだけど、映ってしまったらしい写メを見て、顔を真っ青にして、怖え、どうしよう、どうしようって狼狽していて、そこでいきなり除霊が始まってしまったんだ。後から来たやつは霊感があるやつだったんだろうな。もう一度写メを撮ってみせて、あ、もう映っていない、大丈夫、この店に置いていくからとか話していたのが聞こえてきて、おいおい冗談だろ、置いていくってなんだよって思いながら、まあただの悪ふざけだろうってニヤニヤしていたんだ。でもそいつらが帰った深夜と言ってももう明け方だったかな。いつも朝飯を食いに来ている代行のおっちゃんとカップルが一組。店内の客が少なかった時だったんだけど、代行のおっちゃんがトイレに立ってすぐ戻ってきた。で俺に、男用のトイレで女の人が床に座っているとか言い出した。酔っ払いでもいるのかと一緒に確認しに行ったんだけど、誰もいない。気持ち悪いななんて思いながら、さっきの大学生の話を思い出して、あいつら本当に置いていきやがったって思った。偶然かもしれないけど、それから変なことが立て続けに起きて一週間くらい続いてた。具体的には、店のど真ん中にある大きな窓から女の人がずっと覗き込んでいて、
気分が悪いから追い払って、とお客様からクレーム。しかし、俺を含めて誰もその女性を見なかった。客がいなくなった店内で、すいません、と何度も呼ばれた。バックルームに勝手に女性客が入り込んだのを、キッチンの従業員が目撃。探したんだけど、誰もいない。昼間、男の子連れのお母さんが、息子がトイレが怖いって入りたがらないので、従業員用のおトイレを貸してほしい、と言ってきたらしい。何が怖いのかと聞いたら、台の方の便座の貯水タンクの上に、顔のない人がいる、と言って、大泣きだったんだと。トイレの清掃用具の扉が何度閉めても勝手に開いていた。しばらくして常連のおばちゃんに、この店変なのがいたのよ。もういなくなったみたいだけどね、と意味深なことを言われた。今はもう何も変なことは起こらなくなったみたいだけどね。代償。心霊スポットの話。俺が高2の頃だから、今から7年前のことになるけど、地元に心霊スポットがあったんだよ。俺の家から歩いて200メートルくらいのところ。でかい建物ではなくて、民家の廃墟なんだけど、住宅地からちょっと外れた崖の下にあって、家の前が小さな林になってる。家自体はどこの道路にも面していなくて、林からは細い市道を通らないといけない。昼でも暗くてちょっと薄気味の悪いところではあるけど、地元ではそんなに幽霊の噂とかはなかった。俺も中学の頃に壊れた玄関から当時の悪友と何回か入ったことがあるんだけど、二階建てで部屋数は6つくらいだったかな。家財道具が結構残っていて、壁には十数年前のカレンダーが貼ってあるし、何かの領収書類や雑誌が埃の溜まった床に散乱している。仏間もあって、仏壇には位牌も残っていたし、鴨居には和服のじいさんの白黒写真もある。これが夜だったら相当気味が悪いだろう。これがコンビニで夏に売っている心霊 DVD で、一家心中の家として紹介された。もちろん住所なんかはぼかして書いてあるんだが、内部の写真とかを見れば間違いなくその廃墟なんだよ。親父に聞いたところ、その家の人たちは借金で夜逃げをしているんで、少なくともここで心中をしたという事実はないと言ってた。で、DVD で紹介されてしまってから、ちらほらと夜見に来る奴らが現れ出した。なんでわかるかというと、その家の前の林の中に時々派手な車が止まったりしているし、それに夜中に懐中電灯の光が見えたり、うるさい話し声も聞こえてくるから。町内会でも問題になって、その家の取り壊しを権利者に掛け合おうか、みたいな話になってた。部活の帰りに、当時の友達と土手の自転車道を走っていたら、河原にマネキンの首が落ちているのを見つけた。結構ゴミの不法投棄があるところで、そういうものの一つなんだろうけど、珍しいんで自転車を止めて見に降りたら、長い、髪付きの女のマネキンの頭部で、多分昔の美容院なんかにある発泡スチロールのやつ。これを見て友人が、これ使って
あの廃墟で探検に来る奴らを脅かさないかって、突飛なことを言い出した。今にして思えば、バカなことをしたって思うけど、当時はそのアイデアにワクワクした。で、心霊スポット探検に来る奴らは、土曜の夜が多いからって言うんで、金曜日の午後、部活をサボって、廃墟の横の庭に行って、準備をした。まず、そのマネキンの頭部に、赤黒い絵の具をかける。釣り糸を、玄関前の茂みから、2階の窓に渡し、マネキンの頭部にフックを差し込んで、糸に通す。さらにマネキンには別の糸をつけて、それを家の横から引っ張ると、茂みからマネキンの頭部が飛び出して、糸を駆け上っていき、2階のガラスが全部落ちた窓に飛び込むように工夫した。マネキンが飛び出して上に登っていくまでは簡単だったんだが、窓には2階に1階程度しか飛び込まなかった。家の中から引っ張ればうまくいくんだろうが、それだとやっぱり怖いし、探検に来た奴らと喧嘩になってもまずいと思って、そこは妥協した。家の横から引っ張って、それに気がついた奴が驚いたら、塀の内側を通って逃げて帰る手はずにした。で、仕掛けはそのままにして、ひとまず帰った。土曜の夕方、友人が俺の家に来て、部屋でゲームとかをしながら夜を待ったんだけど、なんとなく二人とも気持ちが萎えてきた。やっぱり怖いということもあるし、それよりも誰も人が来ないっつう結果になるのは嫌だなって思い始めたんだ。友人は俺の家に泊まることにしていたんで、夕食を食って、それでも9時には家を出て、懐中電灯を持って廃墟に向かった。ここから10時まで待って、もし誰も来なかったら、あとはやめて帰ろうということにした。で、廃墟に着いたら、仕掛けはそのままになっていた。うまく動くか試してみようという話もしたけど、窓に飛び込んでしまうと、取りに入らなくちゃいけないから、やめておくことにした。季節は10月で、心は街灯が林の手前の道にあるだけで、懐中電灯を消すとほぼ暗闇。虫があまりいないのをいいことに、家の横の多分風呂場の窓とブロック塀の間の狭い場所に座って、友人とタバコを吸ったりしながら待ってた。9時40分頃になって、そしたら来たんだな、探検の奴らが。車は1台だけで、ライトをつけたまま、林の入り口に止まった。声だけ聞こえてくるんだけど、どうやら男2人、女2人という感じ。車で来ているんだから、俺たちよりも年上だろう。なるべく引きつけて、玄関の前まで来たら引っ張ろう。で、悲鳴が上がったら、こっそりと逃げ出す。また気持ちがワクワクしてきた。その頃には、目が闇に慣れていて、友人の顔もうっすらと見えるが、どうやらこいつも同じ気持ちのようだ。探検の奴らは、かなりうるさく喋り合っているようで、俺たちは怖いという気持ちはなかった。塀の内側に入ったらしく、懐中電灯の光の筋が横に走るのが見えてくる。玄関前に来た感じがしたんで、友人が思いっきり釣り糸を引っ張った。ギャー、うぎゃー、首、首。どっちも女の声。嘘だろ？おい待てよ、おい！という男の声。だだだっと
何人かが走って逃げていく音。やったと思った。そして友人が先頭になって、そろそろと庭を抜けて、裏口に回った。裏は生垣になっていて、そこを飛び越えるとすぐ山なんで、もう一度、塀の外側を回って、廃墟の前に出てから家に戻る。俺も友人も満面の笑みで大声で笑い出したいのをこらえている。玄関の横まで来たら、止まっていた車が勢いよく発進していった。俺と友人は大爆笑してハイタッチ。家の正面に立って懐中電灯で照らすと、マネキンはうまく2階の窓に飛び込んだ様子。さて帰ろうかとしたら、真っ暗な窓から白い細い手が出て、俺たちの足元にポーンとマネキンの頭部を投げて起こした。それはマネキンの軽さではなく、ドシッという重い音を立てて落ちて、地面の上でぐるんと向きを変えると両目を開いた。それからどうやって家まで帰ったかは覚えていない。ものすごく息を切らしていて、俺の家族からは変に思われた。その夜から俺たちは二人揃って熱を出して、家族が迎えに来た友人は翌日入院までした。しばらく経ってから、昼にこの話をした別の友人たちと数人で現場に見に行ったら、家の前に俺たちが拾ったマネキンの頭部が泥まみれになって転がっているだけで、そいつらからは作り話だろうって言われた。その後俺は特に霊障らしきものはない。ただ入院した友人は大学の時聞いたことのない難病にかかって今でも入退院を繰り返している。不気味な列。この話は俺と友人が心霊スポットには二度と行かないと決めた話。俺が大学生の時の話だけど、当時俺は心霊スポット巡りが好きで、友人の A と一緒にいろんな心霊スポットに行っていた。でも相当な数行ったんだけど、ただの一度も幽霊を見たことはなかったんだ。だんだん俺たちも慣れてきて、幽霊に会いてとかふざけたことを言っていた。心霊スポットで夜を明かすのも、心霊スポットで二人でこっくりさんとかをしても怖くはなくなっていた。その日も俺と A は幽霊が出ると噂の山道を深夜二人で歩いていた。車を下に止めて二人でずんずん登っていった。でも何も出ない。とりあえず足を止めて幽霊を待つも何も出ない。二人してまた外れかなんて笑っていたな。で、今度は山道を下っていった。駐車場のところまで戻って休憩していると、六七人が山を登っていくのが遠くから見えたんだ。暗かったし、男か女かはよくわからなかった。全員が白っぽい服を着ていたのはわかった。でもなんかおかしい。まず歩き方が変だった。全員が縦一列に並んで歩いているんだよ。軍隊の行進みたいに等間隔で。それにもっとおかしいのが、全員が懐中電灯を持っていて、一番前のやつ以外は
前の人の背中に光を当てている感じで歩いているんだよ。 A もそのおかしさに気がついて、面白そうだって言うんで後ろからこっそりとついていくことになった。俺も A も当然不気味には思っていたんだけど、それ以上にワクワクしていたな。あれってマジモンじゃねえかとか、二人でドキドキしながら後ろからこっそりとついていった。そいつらの懐中電灯の明かりを頼りに結構後ろの方からついていったんだ。もちろん俺たちの懐中電灯は消してね。道路は舗装されていたし、月明かりも結構あったんで、真っ暗ってわけではなかったから、なんとかついていくことができた。そいつらは、後ろを振り返るでもなく、ただ黙々と一列で歩いていった。途中で、お互いに会話をしている様子もなかった。どんどん上がっていったら、突然そいつらが止まった。それはもう計算されたかのようにピタリと。俺たちはバレたかって焦ったんだけど、とりあえず交代して脇の草むらに隠れた。この時が一番ワクワクしたな。二人でニヤニヤしながら小声でやべえやべえとか言ってた。するとそいつらの先頭がゆっくり一番後ろの列に向かって歩き出した。そしてちょうどエンジンを組む形になったんだ。相変わらず暗くて顔はよくわからなかったけど、そいつら全員円の中央を向いて何かしていた。俺と A は、何やってんだあいつら、とか、まだ楽観視していたな。結構長い間、何かをしていたな。で、耳を澄ましていると、そいつらの方から何か聞こえてくる。もっとよく聞き耳を立てると、明らかに人の声で、あーって低くうなっているのが分かった。声を聞いたら分かってもらえると思うんだけど、俺も今でも覚えているけど、聞いた瞬間にこれはやばいと一瞬で分かった。これは A も同じだったらしく、さっきまでのヘラヘラした顔とは打って変わってこわばっていた。A が一言だけ、戻るぞって絞り出すように言って、俺もただただうなずいた。で、二人でゆっくりと音を立てないように、後ろを向いて山を降りていった。後ろには光がまだあったようなので、まだ何かしていたんだろうと思っていたが、結構離れた時かな。ふと後ろを振り向くと、奴らの懐中電灯の光が突然全部消えた。俺と A は一瞬、あれ？って思ったんだけど、すぐ全速力で走り出したんだ。声がな、ゆっくり近づいているんだよ。ああって声が。俺たちはもう、死ぬ気で駐車場まで走っていった。その間もどんどん後ろから、あーって声が近づいてくる。とてもじゃないけど、後ろを振り向いている余裕はなかった。駐車場に着くと、急いで車の中に入って、エンジンをかけて速攻で駐車場から出ていった。運転は A がしていたんだ。車の中に逃げ込んだ時から、正直半分錯乱していて
よく覚えていないんだが、駐車場から出て行くとき、ちらっと例のあいつらが見えたんだ。駐車場の近くまで来ていた。近くの街灯に照らされて初めて顔を見た。正直錯乱していたから見間違いかもしれない。確信はないんだけど、薄暗い中でそいつら顔がなかった。なかったっていうか、顔の部分にぽっかりと穴が開いてた。本当は見間違いだと思いたいけど、確かに穴があった。それから家に帰った俺と A は、お互いその話は一切しなかった。帰りの車でも、お互いずっと無言だった。そして、A とオカルト系の話をすることはなくなったし、自然と疎遠になっていった。俺も多分 A も、二度と心霊スポットに行くことはないだろうと思う。結局、あいつらが何だったのかはわからなかった。化け物かもしれないし、幽霊かもしれないし、俺の見間違いで、ただの変な集団だったのかもしれない。ただただ、恐ろしい体験だったことは、事実です。トンネルでの肝試し。これは20年ほど前、私が二十歳の頃に体験した恐怖体験です。私は二十歳の時、専門学校に通っていて、そこで仲良くなった友人が4人いました。すべて男性です。仮名として A、B、C、D と呼ぶことにします。2年生の夏休み直前に、友人の A がバイト代を貯めて突然車を購入しました。もちろん中古ですが、私たちは全員免許は持っていたものの、車を購入できるほどの経済力はなかったので、びっくりしたのを覚えています。車を購入した友人 A の提案で、いつも一緒にいる私を含む5人でドライブに行くことになりました。そこでどこに行くかと話し合いになりました。まず行く日は、全員がアルバイトの休みを合わせることができる日であること。これはまあ問題はなかったんですけど、どこに行くかで意見が分かれました。私は観光地、 B と C は海、 D は夜景を見に行こうと。モテない男同士の話はつきません。ここで沈黙を破って、車の持ち主の A が心霊スポットとして有名な〇〇トンネルに行こうと言い出しました。出発時間は夜の8時。出ると有名だけど、この手の噂のトンネルなんていくらでもあるんだから行ってみようぜと。全員がノリノリで行くことに決定しました。そして当日、A が私をはじめ B、C、D を車で拾ってトンネルにドライブをする流れでスタートしました。行きの車の中では、霊なんて出るわけがないけど楽しみだなぁなどと若者らしく盛り上がり、1時間半のドライブを楽しみました。目的地のトンネルは旧道にあって、すでに使われていない状態で、自分たちのような若者が肝試しに来る程度のようです。道は狭く、車がすれ違うのがやっとの感じで、なんとも不気味でした。A は車を走らせ、
トンネルを抜けたところで止めました。ここで降りて、歩いてトンネルを探検しようという話になりました。全員分の懐中電灯を A が準備してくれていたので、各自それを持ってトンネルへと向かいます。しかし、その前に私は商用を催したので、後から来いと言われて、仕方なく用を足して、懐中電灯をつけて、皆の後を追う形になりました。ところが、おかしなことに気がつきました。ゆっくりと進んでいるはずの四つの懐中電灯の光のうち、一つが止まっているんです。最初は友人のうちの誰かが自分を待っていてくれるんだと思って、急いで懐中電灯の光の方に行きましたが、なかなか近づくことができず、そのうち出口へ出てしまいました。出口で待っていたのは、A と B と C の3人。D の姿がありません。あれ？ D は？と聞くと、はぐれたというのです。はぐれたって。トンネルの中は真っ暗とはいえ一本道、脇道なんかありませんでした。今であれば D の携帯に電話となるんでしょうが、当時は携帯電話はおろか、PHS もポケベルもない時代です。とりあえず探そうとなった私たちは、また誰かがはぐれてはいけないので、お互いに手を握って、懐中電灯の光をつけて、来た道を引き返すことにしました。来た道を引き返している途中で、全員が気がついたのですが、トンネルの中間地点で、懐中電灯の光が点灯していました。さては D が、中間地点で自分たちを驚かせるために、ふざけてこんなことをやっているんだなと思って、ほっと安心しました。ですが、光はいつまで経っても私たちには近づかず、気がついたら反対側の出口に四人とも出ている状態でした。再度振り向いてトンネルを見ると、懐中電灯の光は点灯しています。私はここで、先ほども同じことが起きたと話しました。暗くて皆の表情は見えませんでしたが、きっと全員が恐怖で真っ青だったことでしょう。私は初めて、冷や汗というもので、服がびっしょりと濡れました。A が、車で光のところまで行こう。と言い出しましたが、やはり車でも光にたどり着くことはなく、ただトンネルを抜け出すだけでした。どうしようもなくなった私たちは、そのまま車で警察に捜査願いを出すことにしました。もう夜も遅い上、山の中ですので、警察もすぐには捜査が開始できず、翌日の朝から探し始めました。警察犬も出て、私たち四人も同行しました。警察犬の数匹は、トンネルの中央で足を止め、吠え、怯える様子の犬も出ました。しかし D は見つからず、懐中電灯と D が気に入って被っていた帽子だけが、トンネルの中ほどに落ちていました。血痕などは一切ありませんでした。警察は事件、事故、失踪などのあらゆる面で捜査をしてくれましたが、結局 D は20年が経った現在も行方不明のままです。一緒に行動していた私たち4人は一時容疑者になりましたし、警察からも怒られました。私は D のご両親に申し訳ないことをしたと思い、友人4人で謝罪に行こうと話し合いました。
すると、A と B は、犯罪を犯したわけではないし、謝罪までする必要はない。こちらも警察で容疑者扱いされたと言って、謝罪をする気はないようでした。私と C は D の両親に連絡を取り、自分たちが軽はずみな行動を取ったばかりに、D が行方不明になってしまったことを謝罪しました。D の親からは、D の分もしっかりと生きていくようにとありがたい言葉をいただきました。その後ほどなくして、謝罪に行くことを拒んだ A と B が立て続けに交通事故で亡くなりました。この事故と D の失踪に何か関係があるのかどうか、それは私にはわかりません。